So tonight, what I'll be doing is I'll be going through March Servant's companion mission, which was dropped earlier today. Let's not waste any more time and jump right into March Servant's companion mission because I'm kind of looking forward to among the four characters companion mission, which are March Servant, Lynx, Imbibida Lunae, and Lucas. The one I'm looking forward to the most is March Servants because hopefully that through her companion mission we get to explore more of her backstory and origin, and probably who knows, we might learn of her real name. Anyhow, let's not waste any more time and jump right into March Servants companion mission. Let's do this. What up? I suddenly remember there was one thing that caught my attention during this trip to the Luofu. That message of Science Ultima at the Divination Commission. The Master Diviner used that thing to interrogate Kafka and saw right through her memories without Kafka even saying a word. So I was thinking, could this matrix be used on me? Well, I would say it's worth asking her. It's worth asking. We might even be able to find your lost memories. I wanted to ask at the seat of divine foresight, but after thinking about it, I felt a little uneasy. The Luofu had just experienced a huge incident. Jingyuan is injured, and the master. Hold on. Jingyuan is injured, and the Master Diviner needs to manage the whole place. I couldn't bring up this personal matter, so I thought I'd wait until she wasn't so busy. And then we could go to the Divination Commission together to ask her. No problem. Let's meet at the Divination Commission. Accept the mission, total recall. So, navigate. So I'll just teleport right here then. Okay, so I believe I'm supposed. Okay, that. Why, there she is, Fu Shen. おはよう、大爆。今日の仕事の調子はどう？順調？近頃は忙しいの。頼み事があるならさっさと言いなさい。どうしてわかるの？と聞こうとした瞬間に。私の肩書きを思い出し納得して口をつぐんだのよね。You really do live up to your title. これ式のこと。私は毎朝公務を始める前に日々起きる問題について一気に十数回ほど占うの。結果は往々にして正しいわ。今日の占いで面倒事が起きるって結果が出たのよ。官と剣の間に家将の満ち引きがある。それに対する旧官の陣の解読結果はこう。藩士曰く早飾る客三人来たり、計すれば終わりは吉。計すれば終わりは吉。へえ、旧官の陣ってばそこまで気遣いのある占い結果を出してくれたんだ。うちらっては朝からぬ縁があるみたいだね。実はね、大木が旧館の陣でカフカの過去を占うところを見て、うちも似たようなことをお願いしたくて。You tell Fu Xuan about March Servant's memory loss. なるほどね。陣で過去を復元し、記憶を蘇らせたいと。理屈はわかるけど。旧館の陣にそれができるとは限らないわ。はあ、やっぱりそう簡単に行くわけないよね。Not even the omniscient master diviner can make it happen? はあ？絶対に無理だとは言ってないじゃない。とは限らないよ。どれだけの差があると思ってるの？大牧師の重機を誤解しないよう、
原理を詳しく説明させていただくわ。休館の陣は人の記憶を蘇らせたりはしない。あれは情報を収集して未来を推定するかのように過去を推定するの。地考師の者が事件の証拠を集めて現場を再現するのと同じよ。過去を推定するための素材は過去と関わりのあるものでもいいし、当事者の記憶でもいい。でも美月の場合はカフカと違って過去の記憶を持っていない。私は医学に精通しているわけではないけど、幸いにも本をたくさん読んでいるわ。記憶喪失の原因は2つある。 Okay. 何かしらの理由で記憶が脳の奥深くで眠っているから呼び起こせないか、ある種の手段でその記憶を脳から消したか。 Direct erasure of memories. Damn. Unable to be awakened. ってことは、あの氷に封じられた時に凍えてしまった記憶たちが出てこられなくなったとかかな。美月がどっちに当てはまるのかは休館の陣で試せばわかるわ。それじゃあ推定に必要な素材から用意しましょう。美月の記憶はもう当てにならないでしょうから、休館の陣をより精密に動かすために過去の経験と関係あるものを用意してほしいの。何でもいいわ。準備ができたら休館の陣の中心に来て私を探して。過去の経験と関係あるものって大木が言ってたよね。何を用意しよう。先週で買ったお土産とか。 Chat with Fushun about how to search for loss of memories. Where she is? Oh, wrong button.Where is Fushun, by the way? I'm too lazy to walk, so I'll just teleport instead. Also, I gotta say, the lip sync in this game, when it comes to dialogue, right, is way better than the one in Genshin. 過去と関係のあるものは用意できたわ。七死人として旅をしている間に。それらしきものは結構たまったと思うけど、確かにこれまでの旅でいろんなものを貯めてきたけど、どれにしたらいいかわからなくて。A ticket stop from the express. あ、これはうちが列車に乗った証だよ。車掌さんが自ら手渡してくれたチケットなんだ。請求列車に関する記憶？行けると思うわ。 Your work permit for the space station. Much unapologetic smile is displayed on the permit. The noble reads Much 7 level 1 researcher. You vaguely recall that researcher level starts with 2. The only career path this permit opens is one that leads to the bathroom. Okay. 仕事関連のものね。問題ないわ。Actually, this won't do. She never really worked there. Geo Marrow Ore? Ah, これはベロブルグの地下で拾った戦利品だよ。キラキラしてて綺麗でしょ。 Hello. Are you sure it's not radioactive? こんなに綺麗な鉱石が危険なわけないじゃん。 What up? 光る宝石に対する少女の熱意。わかるわ。A cup of immortal's delight? これは先週で出会った美しい思い出だよ。何も言ってないじゃない。私は欲しいもプルプル派だけど。それだけなの？できれば記憶を失う前のものを渡してほしいんだけど。待ってよ、覚えてないんだから。記憶を失う前に手に入れたかどうかなんてわからないでしょ。おかしなことを言ってるように聞こえるのはわかるわ。けど過去を推定するのであれば
その素材が必要なの。もう少し考えてみて。記憶を失う前、つまり列車に乗る前。Oh crap, nothing. ごめん、姫子の話によると、拾われた時のうちは丸裸で氷に封じられていて、まるで赤ちゃんのように何も持っていなかったんだって。Oh crap. って言ったら、次のセリフはこうでしょ？じゃあ氷は残ってる？残念でした。拾われてすぐあの氷は溶けてなくなっちゃったの。You sure about that much? 確かに、すごい、冴えてるね。記憶を失う前から持っていたものといえば、六層氷を作り出せるその能力かな。今氷を作り出したら、大木の要求を満たすことができそうだね。いいでしょう。人を使わせて、これらをジンの元に送るわ。レロナ、次はいいですか。ミツキは準備ができたら中心に行って。推定はいつでも始められるから。Moments later, the apparatuses of the matrix come to life with clicks, and whirs. It is time. Ask Fu Xuan to place March 7 into the matrix of prescience to recall her memories. All right, let's do this. さあ、こちらの準備は整ったわ。美月はどう？多分大体おおむね準備できたと思う。どうか気をしっかり持ちなさい。すべての記憶によみがえる価値があるわけではない。人々は苦痛と負担を抱えて歩いているのよ。もし向き合う準備ができていなかったら、推定はいつでも止められるから言いなさい。行為があだとなってお前を傷つけたら嫌だもの。大丈夫、ここまで来たんだし、毒を食らわば皿までだよ。いいでしょう。ならばこれから大炎休館の陣にお前をつなげる。陣はお前の記憶を読み取り、己の過去を思い出せるよう手伝ってくれるはずよ。記憶を塞いでいる関所まで遡れば、ジンは既存の情報を利用して推定を始める。つまり存在したかもしれない過去を紡ぐの。分かった、この子も一緒に行ける。悪いけど彼を連れて行くことはできない。旧館のジンは美月なのかを中心にして演算するの。彼の存在は不必要な情報を増やすだけなのよ。つまり旧館の陣が構築した記憶の宮殿で頼れるのは自分だけ。 You can do this much. 安心しなさい。陣の外にいる私はいつでもお前と交流できるから。できることに限りはあるけど、遡る過程でお前に干渉できるわ。始めましょう。はい。What? No wonder March 7's companion mission comes in the second phase. Because the challenge condition is team must include Fu Xuan. Okay, this should be fun. And must have physical and win element character, so...Introduction. Here, long life gave birth to eternal memories, within which contains endless agony. Here, survival instinct condensed communal memories, within which contains endless sorrows. Here, the accumulation of wisdom bred memories of plenty, within which contains endless searches. Here, the censored of censored nurtured censored memories, within which contains censored. And where memories shatter, nothing exists.Team must include Fu Xuan. Oh, brilliant. So, I think I'll go with... Okay, here's what I'm gonna do. Trailblazer, March...
Fu Xuan and Dan Heng. Let's do this. If I fail, I fail, okay? And yeah. This. Let me focus on the stream first. の陣はお前の過去をたどり、それらを再構築した。目の前の空間こそがお前が提供したものを素材にして作り出された情景よ。美月、I see ting yun。 まあまあかな、大した問題はなさそう。 I clearly saw ting yun for 丈夫なのね。陣の影響を受けた時、多くのものがあまりの情報量に流されて一時的にめまいがするのよ。きっと幻覚だよね。目の前に不幻が二人もいるなんて。幻覚じゃないわ。一人は私の投影よ。これでいつものように会話ができるでしょ。もう一人はお前の過去の中に存在している私よ。なるほど。これはいつの出来事かな。ここは確か医者市場だよね。多分探偵師に攻め入った時のことでしょうね。本当に信じられないんだけど、あの時は広場中が運気軍だらけだった気がする。何しろ休館の陣が推定したものだから、多少の歪みが発生するのは仕方ないわ。でもここまで大きい揺れが生じるなんて不合理ね。あちらの不幻と話してみて、あの大木が何て言うのか聞いてみましょう。はい。There are two fusions, right? So, oh, いい感じ。不幻、不幻だよね。正確な災いを解決するには、先にこの問題を解き明かさなければならない。問題の鍵は何なのか。通常なら問題の鍵を握れば、他のすべては自然と解決する。性格が剣木を蘇らせた。それによる結果は誰も予想できない。個人曰く、災いは服のよるところ、服は災いの伏すところなり。天候には常あり、家福を占いの今は神通力を持つこの身こそがナフを救える。だらだらと何を言っているのかな。大木ってばこんなことを言ってたっけ。全然記憶にないんだけど。 Definitely not。どうやらお前の中の私はこんな風に長たらしい無駄話をする人間のようね。は？そんなうちの目に映る大木は全能で超人的な存在だよ。Right。 この経験が歪められているのは確かね。でもそれを構築している素材はお前の記憶よ。その点に関しては間違いない。つまりお前は無意識のうちに私の話を。と、インタグリスです。おお。早口言葉と思ったってこと。それは、大木様のお言葉がどうにも理解できなくて。まあいいわ。怒ってる場合じゃないし。推定した経験が歪んでいるのであれば。その要素をいちいち取り出して正すしかない。でないと先に進めないわ。複雑だね。聞いてるだけで脳が伸びちゃいそう。もっと簡単に説明してもらってもいい？はあ、さあ矢をつがえてあの不幻を射抜きなさい。はあ、
Sorry, wrong button. I should have brought in it. What was I thinking? Seishi Kyojitsu, 1年のマナリ。I think I go with the normal speed. 同天元気、勝負一角。世の万物に法理あり。Okay, let's see Fu Xuan's ult. Okay. Much tank. 騒ぎを起こしたくはない。ルールは破るためにある。Okay. Single target. Staggered. Free などない。ついてないね。この機会を逃すな。砲丸を持ってみるべし。Done and dusted. Okay. Next. びっくりした。急に戦闘シーンが始まるんだもん。どれどれ。ここには天運と幼児ちゃんと将軍とあの子がいる。まさか彼ら全員と戦うことになるの？大木はさておき、経験には勝てっこないよ。Four battles? Four more battles? 大木はさておきですって。ここを歪めている干渉要素は一つしかないはず。つまりここにいるはずのない人物よ。それってこの人たちの中から一人選んで干渉を取り除けばいいって話だよね。そうよ。お前の判断を邪魔しないよう私の投影をなくしておいたわ。私の声が聞こえるのであれば見守っている証だと思いなさい。オッケー。さすが大木様、頼りになる。無駄話大会優勝者という素敵な私の印象をこの頼りになる姿で上書きできるように祈っておくわ。オフ。一体誰だろう。いるはずのない人は。Either Tingyun or Jingyuan. So I'll start with Tingyuan first. Mitsuki-sama, 最新の選手美人図鑑はいかがでしょうか。期間限定で特典カードラフ炭治郎の出現確率が上がっていますよ。こんなに元気そうな天運を見るとなんだか悲しくなってくる。過ぎ去りし思い出も悲しむ必要はありませんよ。明日は明日の風が吹く。もう悲しんだりしないでください。Find the surreal part of this memory. Jingyuan?やっほー、将軍様。将軍？ケイゲン将軍？ケイゲン！Excuse me? ムカつく！立ったまま寝るなんて。こんな人もいるんだね、世の中には。紛れもなく。お前が無意識のうちに将軍に対して変な印象を持ってしまっただけよ。あ、そうだ。探偵使に攻め入った時将軍は現場にいなかった気がする。どうやら将軍がこの経験を邪魔してる根源みたいだね。美月なのか。うわあ、急に起きちゃった。
今の自分の生活に満足できていないのかい？結構満足してるんだけど。ならばどうして過去に執着する？ So it was Jin Yan. Okay. Wait.たまには真面目に行こっか。うちのとっておきをくらえ。生死虚実、一年のマナリ。No win element, so fine. 同天元気、超無一角。世の万物に放りあり。関東勢、人事、なす。今さら後悔しても遅い。This one then. Yep. Defense. Let's start. Flower strike is heal. Okay. Nagutta ne.I think I'll go with the doggo. Staggered? Hold up. Wait a minute. This one then.Okay, we got it. I think I'll go with this one, I guess. Not enough damage. Sawagi will cost you a night. Say, she kills it. Each in no money. Don't think you can. Show me. Okay, one. Marrow Struck is healed, dang it.This one. Wait. Tama ni wa majime ni ikokka. Uchi no totte oki o kurai. Kono kikai o nogasu na. Wait. Rule wa yaburu tame ni aru.And he down. おや、急に現れたわね。これは何かしら。これなら知ってる。ベロブラグの金付きだよ。待って、どうして金付きが医者市場に？どうやら一つの経験に他の経験の部分が混ざったよね。侵入してきた異物のようなものかしら。Okay. 異物。聞いただけでもまずそうじゃん。手術で取り除く必要があったりしないよね。その必要はないわ。逆に旧館の陣が干渉を排除した証だと思うの。ほら、無事もう一つの経験へと至ることができたじゃない。叩いてみなさい。あの経験に移動できるかどうか試しましょう。 OK。In right with the abnormality and regress to an older memory. Got it. ベロブルーク。製図の記録でその名前を見た覚えがあるわね。先週の貿易航路にはたくさんの類似した星があったけど、残念なことに半物質レギオンの出現によってどこも連絡が断たれているわ。 OK。 そうだね。ベロブルグは雪に覆われた週末の故障だから、いろんなところにこういった金付きが置かれているの。じゃないと人は生きていけないんだ。それじゃ外出しない大木に三月七日がベロブルグを案内するよ。タッチ。そういえばまだ実際に金付きに触ったことはなかったな。
いつも焼けて真っ赤になってるから、触るとうちの柔らかい肌がカリカリになっちゃうかも。大丈夫よ、ここは記憶空間だから。現実世界で火傷を負ったことがないなら、記憶の中でもそうはならないはず。オッケー。現実でケーゲンにぶたれたこともないけどね。うるさいわね、触りなさい。ロール、ひ、引っ張らないで。あちちちちち。ロール。 And I believe the next stop is we're heading over to Belobok。現実で起きなかったことだから熱くないって言ったじゃん。やけどを負わないと言っただけよ。熱くないとは言ってないわ。熱いという概念を理解しているのであれば、記憶がおのずと感覚を補足してくれるの。これがベロブルグ。全然寒くないわね。Because we're indoors。寒い。え、大木は大丈夫なの？こっちは寒くて震えてるのに。多分本当の寒さを体験したことがないからでしょうね。まあご自分でこの寒さを満喫してね。ロール、ラフでの過去なら私も一緒に経験したことがあるから、お前の助けになれたけど、ベロブルグでは自分自身で干渉の源を区別し、異物を引き出すしかない。わかってる、うちに任せて。そうそう、お前に聞きたいことが一つあるの。ものすごい苦痛を味わったことはある？はあ？え？ないはずだけど、どうして急に？人は時々苦痛から逃れようとして意図的に極端な記憶を忘れる。お前自身も気づいてると思うけど、ラフでの記憶の中ではお前が出会った人すべてが思い出さないようになだめたでしょ。無意識のうちにお前が自身に語りかけているかのようにね。I didn't realize that。 もちろん外部による干渉の可能性もあるが、 I didn't talk too well and, 誰かがお前に暗示をかけ、あることを思い出すのを防いでいるとかね。うち、わざわざ記憶を思い出さないようにされるほど重要な人物とは思えないけど。何も覚えてないんでしょ？うん。ここでもう一度確認させて。このまま自分の記憶を探索し続けたい。 Do it。 外部からの干渉って言ったよね。じゃあなおさら探索しなきゃいけないじゃん。うちの記憶を封印した悪者がいるかもしれないのに。行こう、ゲーテホテルを案内してあげる。私もますます興味が湧いてきたわ。この経験はうちらが初めてベロブルグに到着した日だよね。その翌日に指名手配犯になった。いるはずのない人物は誰だろう。The person present who shouldn't be. Japot? Sampo? Bronya and Zilla were with us, so I believe it's Bella?ようこそいらっしゃいました、ナノカさん。散歩ホテルはかつてゲーテホテルと呼ばれていました。年老いたゲーテが衰えた木に乗じて散歩が計略を巡らせ、ここを乗っ取ったのです。そして散歩ホテルと改名されました。ですが幸いにも依然として最高級のサービスを維持しています。今もなお行政区で最高のホテルです。ちなみに散歩ホテルのキャッチコピーは、過去を振り返らず未来を見渡せです。個人的にはナノカさんにもお似合いの言葉だと思いますよ。この子の言葉は説得力があるわね。これもうちが無意識のうちに考えた言葉なんだろうね。Okay, wait first, wait first, wait first. Bronya and Zilla without a shadow of doubt.
But Japan? Mitsuki-san, ようこそ散歩ホテルへ。僕はここの警備を担当しているジェパードだ。ホテルの警備員がフル装備だなんて。ベロブルグの治安ってそんなに悪いの？いやいやいや、ジェパードはシルバーメインの守衛官だよ。例えるとラフの軍機軍隊長的な感じかな。どうして彼がホテルの警備をしているのかはうちらもよく知らないよ。なるほど、意外じゃないわね。人はつい合理的なものを求めるから、関わりのないものを組み合わせて有意義そうに見える劇にし、人生と名付けるのよ。美月さん、何か用でも？何もないのなら仕事の邪魔をしないでほしい。それと一言言わせてもらえば、過去はもう去っている。振り返っても何の意味もない。君がつかめるのは未来だけだ。なんというか、ジェパードが言いそうな言葉だね。 Then wait. What about Sanpo? Even though I do not like this POS. ようこそ Sanpo ホテルへ。 Sanpo ホテル？ゲーテホテルじゃなかった？以前はゲーテホテルでしたが、今は散歩ホテルです。年を取りすぎたゲーテはこれほどの規模のサービスを運営できなくなりました。そこで彼が最も信頼する若者、この散歩に託したのです。誤解しないでくださいよ。うさんくさいことなど一つもありません。一人の紳士が夢を託し、一人の紳士がそれを引き継いだまでです。見てください、僕もゲーテも過去の思い出ではなく未来を選択しました。あなたもそうするべきですよ、美月さん。あの青髪のやつ、口を開くと不気味な気配がするわね。 Exactly. さすが慧眼の持ち主だね。Wait, let me talk to... I don't think we can go in here, over here, right? No, we can't go in. Either we talk... Let me talk to both Zilla and Bronya first. Gate Hotel の お茶は本当に絶品。特にこの林園春は、昔一人の剣僧者がサンゴの力で雪原にサザンカを咲かせたらしいの。林園春こそその花で入れたお茶。林園春は泉州のお茶でしょ？多分うちが脳内保管したものだと思う。ベロブルグでメイちゃんを飲んだ覚えがなくて、つい苦い、まずいわ。苦いほど体にいいの？苦いものは苦いのよ。苦いほど体にいいとか言って自分を騙すのは自己催眠に過ぎないわ。ベロブルグにはこんなことわざがあるの。府中の苦みを味わって初めて人の上に立てるって。なんだか経験がどんどん道を外れてきた気がするわ。はあ、無意識状態のうちには作家の才能がないみたい。おそらく意識のある状態でもないと思うわよ。反論できない。 So it's definitely not Zilla and Bronya. So Sanpo? お久しぶりです、美月さん。ようこそ Sanpo ホテルへ。 Let's try out Sanpo first. Sanpo ホテル？ゲーテホテルじゃなかった？以前はゲーテホテルでしたが、今は Sanpo ホテルです。年を取りすぎたゲーテは、これほどの規模のサービスを運営できなくなりました。そこで、彼が最も信頼する若者、この Sanpo に託したのです。誤解しないでくださいよ。うさんくさいことなど一つもありません。一人の紳士が夢を託し、一
人の紳士がそれを引き継いだまでです。見てください、僕もゲーテも過去の思い出ではなく未来を選択しました。あなたもそうするべきですよ、美月さん。あの青髪のやつ、口を開くと不気味な気配がするわね。ハティガオ、さすがケイガンの持ち主だね。Oh, so it's not, so it's not Sampo? What about Japan? Mitsuki-san, ようこそ散歩ホテルへ。僕はここの警備を担当しているジェパードだ。ホテルの警備員がフル装備だなんて、ベロブルグの治安ってそんなに悪いの？いやいやいや、ジェパードはシルバーメインの獣衛官だよ。例えるとラフの軍機軍隊長的な感じかな。どうして彼がホテルの警備をしているのかはうちらもよく知らないよ。なるほど、意外じゃないわね。人はつい合理的なものを求めるから、関わりのないものを組み合わせて有意義そうに見える劇にし、人生と名付けるのよ。美月さん、何か用でも？何もないのなら仕事の邪魔をしないでほしい。それと一言言わせてもらえば、過去はもう去っている。振り返っても何の意味もない。君がつかめるのは未来だけだ。なんというか、ジェパードが言いそうな言葉だね。 Okay, so it's definitely not Jepard. Bella? ようこそいらっしゃいました、ナノカさん。散歩ですが、ちなみにこの子のこれも。 WaitSo if it's not the then Zila? 久しぶりだね、ゼル。あら、ミツキじゃない。お久しぶり。ベロブルグを離れてから全て順調に進んでる？列車は振り向かなかった。振り向かずに星空の端へと走っていった。それは列車が自分の宿命を知っているからよ。時間の中で前へと進む私たちのように過去に戻ることはできないわ。美月なのか、振り向かないで。過去はあんたにとって有害無益よ。私を信じて。あ、分かったよ、ありがとう。どうしてお前の記憶の中ではどいつもこいつも思い出すことを阻止しようとするの？変ね。うん、うちも変だと思う。でもとりあえず進んでみるよ。うちらはベロブルグに到着した次の日にシルバーメインに生まれて、おい、ジラゼールに会ったんだっけ。つまりゼールはこの記憶にいちゃダメな人。彼女がこの記憶に干渉している源なんだね。干渉を取り除きましょう。やっぱり私が信じられないのね。え、いや、そうじゃなくて、ただ答えないで、後ろめたさを感じないで。あれはお前を邪魔しようとする幻影に過ぎない。 So it was Zila. 分かった、じゃあ始めるね。 Right, let's do this. Second battle. 占いましょう。世の万物に放りあり、人事なす。そうよ、一体。パン。うちなかなかやるじゃん。パン。いや、殴ったね。ほら、ウェリミニ。たまには真面目に行こっか。うちのとっておきをくらえ。オッケー、始めるか。やっ、不利などない。レシーブ。オッケー、ワンダウン。オー、クラブ、イッツヒーリング。逃がさない。
後悔しても遅い。不利などない。ワンドゴいや争いに意味はない。生死虚実、同点元気、超無一角。はっ Alright, battle ended. Let's see what's next. これは、宇宙ステーションヘルタ自主研究。どうやらこれが異物みたいだね。多分これから思い出す過去は、あの子と初めて出会った宇宙ステーションヘルタだと思う。Hertha Space Station. Right. Interact with the abnormality and regress to an older memory, which is the Hertha Space Station. 惜しいことに、最後の最後まで雪国の絶景を見られず、旅館の広間で時間を消費してしまったわ。お前にとっては、ここが印象深かったのね。ホテルで気持ちよく一眠りしたら指名手配犯になってたから、印象深かったのは事実だよ。She has a point. じゃあ次の駅、前の駅に向かって出発。Last stop. お前さえよければいつでも出発しましょう。All right, let's do this. よかった。今回はモニターだね。熱々の金付きじゃない。And I believe the next location is at Hertha Space Station. Mitsuki, しっかりしろ。急がなければ。What? え？急ぐって？フゲンは？フゲン？それは誰だ？寝言を言っている暇はないぞ。今の宇宙ステーションは危険だ。はあ？何の話？ついてこい。アスター所長曰く、前の部屋に性格が保管されているらしい。レギオンもきっとあれに興味を持つだろう。この記憶は、あ、そうか、タンコ消えた。大木、聞こえる？どうしよう、きっと何かが起こってるんだ。フゲンがいなくなるとそわそわするね。ミツキ、聞こえる？あ、今より一層確信したわ。お前の記憶は何かしらの干渉を受けてる。その出所はまだわからないけど。仕方ない、ここからは自分で何とかしないと。オフ。 Alright, let's do this. So it's I have a feeling that the severe part of this memory isなの。もう思い出すのはやめよう。過去をたどる必要なんてどこにある。忘れたってことは元から重要な記憶じゃなかったって意味じゃないか。七死人は列車に足を踏み入れた瞬間から生まれ変わる。俺たちは後戻りできない道を歩いていくんだ。探索して開拓しよう。振り向くことで七死人の誉れを汚すな。Nope. もうやめて。あんたはあの子じゃない。全然似てないもん。ビンゴ。あの子はこんな風に迫ったりしない。大切なものを諦めるなんて言わない。 Exactly. 誰だか知らないけど今すぐ消えてどいてよ。もううちの友達のふりをしないで。 Let's do this.たまには真面目に行こっか。うちのとっておきをくらえ。世の万物に放りあり、関東せれ人事なす。おや、 Someone has been staggered。 不利などない。そうよ、一体よっ。なかなかやるじゃん。パン。ランバトン。逃がさない。
破るためにある。フライグル？あれ、おいおい。占いましょう。騒ぎを起こしたくはない。ステグ。うちなかなかやるじゃん。ステグ。たまには真面目に行こっか。うちのとっておきをくらえ。この機会を逃すな。AOE ダメージ。いや。砲丸を持ってみるべ。スグタグ。よし。ワンダーウトルゴー。生死虚実。一年のマナリ。同点元気。勝負一角。ビゴン。うち今回は足を引っ張ってないでしょ。Find the... Whoa! What the hell? このものの座標は宇宙ステーションから発信されたものじゃない。心拍、脈拍ともに弱いな。美月、人工呼吸の準備を。ここはあの子と初めて出会った時の。でもいない。あんたは誰？覚えてないんだけど。Yeah.What?私はガーデンオブリコレクションのメッセンジャー。ミツキ、どうか過去をたどろうとするのをやめてほしい。Why? 空間の陣を離れて現実へと戻って。過去には君が執着するほどの価値はない。傷を負うだけだ。What the hell? 離れるべき人はあんただよ。うちは絶対に諦めない。ガーデンオブリコレクション、流行天君の人間。ブルースウェッド、お前が私の観察の邪魔をしていたの。この子相手に何を企んでいる、何を考えているかは知らないけど、そんな風に他人の記憶を奪い愚弄することは私が決して許さないわ。非常手段を使うしかないみたいだ。美月、これからちょっと不機嫌になるかもしれないけど、私自らがお前の記憶世界に入り阻害するものを排除するわ。 Alright, let's do this. Wait. 世の万物に放りあり。My problem? No problem. Definitely doable. Shield up. Let me beat the beat. Stay going first. Hold up, wait a minute. ルールは破るためにある。砲丸を持ってみるべし。そうよ、一体。争いに意味はない。ついてないね。Wait. たまには真面目に行こっか。うちのとっておきをくらえ。Everyone stay frozen.Wait. 本名転換。あ、殴ったね。Only herself. 放りあり。人事な。Only herself. 騒ぎを起こしたくはない。不利などない。Wait. いや。たまには真面目に行こっか。うちのとっておきをくらえ。And now everyone's frozen. 争いに意味はない。
生死虚実、一年のマナリ、同天元気、超無一角。Everyone defense。消化勝利。始めるか。Ah, crap, I pressed the wrong button. This is gonna be a lengthy fight. たまには真面目に行こっか。うちのとっておきをくらえ。Wait. 世の万物に放りあり、関東勢人事なす。もう倒せんでみしょうに。Dang it. Whoa! Never mind. We'll go heal. Wait. Blast!後悔しても遅い。Let's bring down the big cheese. 生死虚実、一年のマナリ、同天元気、超無一角。Hold up, wait a minute. 世の万物に放りあり、人事なす。Bye. Not really. 騒ぎを起こしたくはない。よし。たまには真面目に行こっか。うちのとっておきをくらえ。You not dead yet, really? 殴ったね。即戦即決と行こう。Blast。争いに意味はない。Why not blast you? And with that, the battle is over.力になってくれてありがとう、無限。面倒を見ると約束したでしょ。それに私は変地天君の恩恵を受けている身だもの。真相を求める者の邪魔をすることは許さない。オッケー。さっきの人、自分をガーデンオブリコレクションのメッセンジャーだって言ってたね。ならガーデンはどうしてうちの邪魔をするの。ガーデンの者にもそれぞれの思惑がある。所属だけでは動機を確認できないわ。それでここが請求列車なの。どうやらもうすぐ最初の経験にたどり着けそうね。その時になれば大炎休館の陣は推定を始められる。自分が発見された場所を覚えているかしら。あの時うちを封じていた氷は今住んでる客室に置かれていたような気がする。ならばこの車両を通ってお前の部屋に行きましょう。 OK so or whoa 俺たちでこの氷の封印を Let's get the shit out of me。 まだ中の人間を救えるかもしれない。気
をつけてね。彼女を傷つけないように。OK。ああ、分かっている。パム、救急箱を持ってきてくれ。列車に拾われた時の記憶かな。でも覚えてないはずなんだけど。覚えていないのではなく、知らないだけよ。 Alright, let's do this. どういうこと？また最初のところに戻ったの？あのメッセンジャーの仕掛けでしょうね。お前の行動の邪魔をしてるのよ。But why? 振り向かず前へと進め。振り向かず前へと進め。振り向かず前へと進め。Just keep going.南橫。Just keep going. やつは前に進もうとするお前の邪魔をしている。もしかしたら交代することで過去をたどることができるかもしれない。 OK。 振り向かず前へと進め。やっとわかったよ。邪魔者の言葉に逆らえば出口にたどり着けるってことだよね。さすがうち。お前がこの門を開けた瞬間に旧館の陣を動かすわ。準備ができたら門を開けてちょうだい。オープン。なんでうちの部屋がまだ片付けてないのに笑われちゃうよ。ロール。お前の部屋？部屋の中にあるのは氷？それはもともとそこにあった調度品なの？ I don't think so. 氷？つまりこれが異物。どうやら私たちの探索の旅はとうとう終点にたどり着いたようね。最後の最後にもう一度確認するわ。本当に自分の失った過去を取り戻したいの？うん、取り戻したい。 Then do what needs to be done. Don't look back. Keep going. 大木？大炎球館のジンが推定を始めたんだ。彼女は今手が離せない。またあんた？うちの過去とあんたに何の関係があるっていうの？どうしてうちの邪魔をするの？はあ、どうかガーデン・オブ・リコレクションを信じてほしい。私は君を守るために行動している。だとしても人を縛ることで守るのはダメ。分かっている。そんなに自分の過去を知りたいのならついてくるといい。私が君の始まりを見せてあげよう。もうこれ以上のものは求めないで。どうか私を信じてほしい。どうか。あれは決して甘美なものではない。 Right. Show us. ここが君の始まり。ここから君は一度きりの人生を広げ、唯一無二の冒険を経験した。それ以前の出来事は君にとって無意味だ。 Really? 君の命の価値は過去ではなく今、そして未来にある。羽ばたく鷹がかつて落ちた崖を恋しく思うことはない。帆を上げた船が格座した瀬戸を恋しく思うことはない。
おらぬ。そして君も我が子よ。過去は幻であることを知っているはずだ。What? けれど君が今経験しているすべても必ずや金石に刻まれるだろう。お別れの時間だ。記念に贈り物を渡そう。では次に会えるのを楽しみにしている。やだ待って。 Not good enough man. That's not good enough. 苦しい。ウゲン、どうして途中で止めたの？何が何なのかわからない状態で引っ張り出されたんだ。急患の陣は先ほどの一瞬で動きを止めたわ。美月があの氷に触れた瞬間、私はお前を観測できなくなったの。一体何があったというの？ちょっと説明しづらいかも。Marsh and Fushun tried their best to recount everything that just happened. You also tell them about the messenger. なるほど。あの謎の人物は確かに流行天君の使者なのね。それってフリ？うちの過去に関わりがあるのは記憶の暗用フリなの？いいえ、まだ断言はできないわ。ただとあるアイオンがお前の記憶を封印した可能性があるってところかしら。それが流行天君であるとは言い切れ。もしかしたらメッセンジャーが言う守るとは、お前の記憶を封印した張本人が流行天君ではないことを暗示しているのかも。手を出したのはお前が封印された記憶に傷つけられるのを防ぐためとかね。Looks like we came away empty-handed. そこまで悲観的にならなくても大丈夫だと思う。だってガーデンとちょっとした関わりがあるってことが分かったから。どうやらお前の記憶を取り戻すという行為は大炎休館の陣の能力範囲を超えてるようね。おお。大丈夫だって。大木が喜んで協力してくれたことだけでもありがたいと思ってるし。そうね。でももし他に用がないのであれば、今日はこの辺にしましょう。早く陣の点検をするために人を手配しないと。もし陣が破損していたら惜しくて死にそうになるわ。じゃあうちらはこの辺で失礼するね。ねえ早く行こう。点検してもし本当に破損してたら列車が弁償する羽目になりそうだよ。Right, right, right. Okay, happy to be there. And just like that, that's the end of Marsh 7's. Okay, at least Fushun has become a visitor to the Express. But I'm still kind of bummed out at the fact that, I was really hoping that we get to explore more of Marsh 7's backstory. But it looks like the Garden of Recollection is preventing her from doing so. Which means, right, it is safe to assume that Marsh Sewan's backstory is very, very dark. And that's the only reason that I could think of. And the only way to find out about more about Marsh Sewan's backstory, we have to look for the guys who are related to the Garden of Recollection. And most likely, once we reach to the location where the main guy, the Trailblazer, has obtained the Path of Remembrance, that's the only that's the only moment where we get more info on Marsh Sewan's backstory.